島の御神水鹿島ほほー、うん、こんなすごい、まあ、ここでくるっとくる、まあちょっと、うん、そこでやった方がいいな。鹿島宮のね本殿、まあ、そこの部分が平殿かな。縄。この屋根の厚み。すごい。あ、誰か黒い傘忘れませんでしたか？ああ、説明が御祭神だけですけど書かれています。社紋は丸に、まあ、立花っぽいけど違うかな。はい、鹿島宮元慶2年3月15日創建、西暦878年、本社は春日大社奈良県、御祭神主祭神竹三日月の神、天照大神、受け持ちの神、大山積の神、この花の咲夜姫の御事、菅原道真公、よろず旗姫の御事。ほー、中は映るかな。どうだろう。中はね、そんな感じでした。まあ、全部で9基の、まあ、石宮ですね。このしめ縄も真新しいですよ。まあ、宝暦2年、1752年です。大きいね。ああ、この水かもしれませんね。まあ、御神水ってありましたよね。ほんと少しずつ流れてくるんだね。まあ、確かに綺麗な水ですね。鹿島宮社殿がそちら、そして御神水がそこでね、こちらにはね、こういった祠、石宮、まあ、村中って書かれてましたね、右側側面。まあ、寛政の3年ですね。
1791年。こういった。この山から御神水が、まあ、すごいね。あんな少しずつね、あの竹を伝わってるんですよ。すごいすごい。はい、それではね、鹿島宮からお送りしました。ご視聴ありがとうございました。